はい、イエデックスです。さあ、今回ですね、今もう目の前にある、このね、以前ね、イベントでね、購入をさせていただいたね、戦利品をね、紹介をさせていただきましたが、その中でね、盆栽の磯山椒というね、めちゃくちゃかっこいいね、この木をね、皆さんにご紹介させていただいたんですけど、まあ、今回ね、この、盆栽のこの磯山椒をしっかりとね、今あるこちらの陶器鉢の方のね、平鉢の方に、ね、植え替えをしていきたいなと思っています。はい。まあ、なのでね、今回ね、この、普段ね、多肉とか、大根とかをね、やってらっしゃる方、盆栽って何って感じかもしれないんですけど、結構ね、盆栽はやっぱりね、他のこのね、多肉とか、大根植物とはね、ちょっとね、やはり、使う鉢であったりとか、こう、植えるときにですね、いろいろな針金を使ったりとか、いろいろとね、ちょっと普段ではね、見かけないところもあるかと思うんで、ぜひね、ちょっと面白いかと思います。はい。で、またぜひね、今回この動画を通して、盆栽好きな方がね、また増えるといいなと思っております。はい、それではレッツスタート。はい、じゃあね、早速ね、作業を進めていきたいと思います。で、今回一応ね、必要なものといいますか、もうざっくり簡単となんですけど、まあ普段ね、僕がこの盆栽を、植えるときに、ね、どういったものを使っているかを簡単に説明をしていきます。で、まずね、まあその重要なそのね植える木はもちろんなんですが、次にねやはり大事なのがこのね、この陶器用のね、この鉢になります。はい、このね、盆栽用のこの鉢っていうのがやはりね普段多肉とか開根使われている方はね、認識が薄いこういった少しね浅い鉢になります。はい、本当にね盆栽っていうのはすごく水はけを良くして、もうね夏場とかはもう朝昼晩ぐらいの勢いなんですよ。もう本当にお水をどんどんね、上げているぐらいの勢いなんですけど、まあ、本当そういった感じで水はけを良くするために、こういったまず平鉢っていうのを使ってます。で、こういったね、鉢とか結構1000円ぐらいします、このサイズで。で、こういうちっちゃいサイズのものでも、まあ、700、800円したりとか、まあね、まあ、よっぽどね、とか、いいところを知ってる方はね、ぜひね、僕にも教えていただきたいんですけど、結構500円以下で探すっていうのは結構ね、難しいのかなと思っています。まあ、なので結構ね、盆栽っていうのはこういった鉢っていうのがまずね、効果です。で、続いてが、まあね、こういったさっき言った、これね、針金なんですけど、こういったね、針金、まあね、よくね、こういった樹木とか、こういった樹形を整えるためでもありますし、結構あとは、このね、浅いこういった鉢なので、こうね、鉢とこのね、盆栽のこの植える木をしっかり支えるために使ったりもします。まあこういった感じで、こういった、今回僕は、このね、ホームセンターで買ったね、1.2 ミリのこの10メートルのものを使いました。まあ、これに関してはね、この木自体の大きさとか、まあ、それによってね、このミリ単位、1.2 ミリなのか1ミリなのかとか、そこら辺はね、変わるかもしれないんですけど、僕は今回この 1.2 ミリを使っています。で、続いてがね、こういったね、盆栽用のハサミになります。まあ、今回ね、こういったちょっと、まあ、いらない木の部分とかね、そういった部分を、枝とかを、まあ、切りたいなと思ったので、こういうものを用意しております。まあ、この盆栽のハサミとかもね、いろいろとありますので、ぜひまた皆さんネットで調べてみてください。で、土なんですけど、今回はもうね、ホームセンターでこの赤玉土を買ってきました。で、盆栽はね、小粒を使います。で、今回はこういったちょっとホームセンターのもうね、ほんと300円以下のものなので、ちょっとまあ、粒の大きさが正直粗いです。粗いっていうのは、まあね、その粒の大きさがバラバラです。なんで、ちょっと小粒といっても、まあ本当にね、こう、形が綺麗な、ものではないんですけど、まあ、今回ね、この赤玉の、ね、小粒を使ってます。まあ、なので基本的に、ね、なんか肥料を与えたりとか、有機用土とかを入れたりとかはするわけじゃないです。なので、いつもこういった赤玉だとをシンプルに使っているという感じになります。で、時期によって、必要なれば、液体肥料であったりとか、まあ、固形肥料とか、そういったものをね、使ってらっしゃる方もいると思うんですけど、僕が、もう本当にね、もう、こういった、赤玉のだけで、お水をあげてるだけの人です。はい。まあ、なのでね、実際、盆栽をしっかりきれいにやりたいとか、もう、本格的にやりたいって方は、もうね、そういった盆栽用の専門のね、チャンネルとかを見て、ぜひね、こういった、まあ、肥料とかの勉強をしてみてもいいのかなと思ってます。で、今回ね、こういった感じで、全部いろいろと説明していきましたが、まあね、今、室内ってことも手も汚れちゃうので、今回ね、ちょっとこの革手袋をして、作業をしていきたいと思います。はい。で、まず早速なんですけど、今回ね、ちょっと作業的にはすごくね、盆栽って結
構時間がかかるものなんですよ。で、まず一点、まずやらなきゃいけないのが、このね、今、盆栽って、こういったね、まあ、鉢穴といった場合のものがね、こういった感じで、まあ、今、穴が2つあります。穴が2つあるんですが、まあ、こういう感じで、ね、土が出ないようにしなきゃいけないので、まずね、この、鉢底ネットを、まずね、こういった感じで作ります。で、この時に重要なのが、結構ね、土自体とか、こういったものがね、鉢底が、こうね、大きいんですよね、盆栽って。で、なので、こうやって結構動いたりしたりとかするので、鉢底ネットがね、動いちゃうんですよ。こういった感じで、ただ置いてあげるだけだと。なので、ここがまず、普通の植物、多肉植物開口になってる方は、ちょっと認識が違うと思うんですけど、まずこの鉢底ネットを、ここですね、これ。この鉢底ネットを、針金で、しっかりと留めます。で、その作業が結構ね、未だにね、何回かやってるんですけど、すごくね、難しいんですよ。まあ、慣れちゃえば簡単なんでしょうけど、まあね、後からね、カットすればいいんですけど、まあ、針金をね、このような感じでちょっと一本作っていただいて、で、このね、輪っかの中でね、この作った輪っかが来るように作るんですけど、こういった感じで、はい、こういう感じのね、輪っかのものをね、作ります。これがね、鉢の内側に来るようにして、で、さらにね、この鉢底ネットの、でこぼこにね、こうなってる方が、このね、上側に来るように入れていただいて、で、このね、さっき作った、このね、針金のこの部分を、ね、下に、こういう感じでね、下に行きます。で、これを入れていきます。で、できるだけね、この時にね、鉢底のね、端と端に入れていただきます。はい。で、このような状態でいったら、はい。こうやって、まあ、後からね、カットしますが、こういった感じで、中側はこういった感じで、さっきのね、輪っかがね、上側に来るようにします。で、留めていきます。で、横にね、出ちゃったところとかは、カットをしていきます。はい。はい。で、これをね、もう一個作っていきますが、ね、早送りにします。はい、じゃあ今ね、こういった感じで、はい、見えますかね。はい。この輪っかとね、このしっかりと鉢底ネットを、これね、今くっつけました。で、この後に、しっかりとね、木を、まず見て、どういった感じで植えるのかをしたいんですけど、まずその前に、同じようにね、ちょっとね、長めのものをね、一本切ります。はい、こういった感じで。で、同じように、左右に、このね、針金をまず通しておきます。はい。で、この時にね、内側にね、こうやって針金がお互いに来るように出します。はい、こういった感じですね。なんで今2本出てますが、同じ針金です。はい、こことね、ここは今同じ針金です。で、内側に通して、しっかりとね、こういった感じになります。これが後からね、このね、木を支えるものになります。はい。で、この後に、しっかりね、樹木のね、ところを見ていきたいんですけど、ここがね、ちょっとね、肝と言いますか、やはりね、盆栽をかっこよく見せるためにも、しっかりね、こうやって植えてみて、でね、ちょっとこういったね、細かい木とか、根っこがあるんですけど、こういったところは、僕はね、もうね、自然とカットしていきます。はい。しっかり木をね、かっこよく見せたいので、なるべく見栄えを良くするためにカットしていきます。はい。で、この時に、まあね、下の方の余分なところとかもカットしちゃいます。結構ね、植えた後にやってらっしゃる方もいるんですけど、僕はもう下の方はもういらないなと思って、結構ね、もう最初の方にどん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 カットしちゃいます。その方がね、植える時とかにしっかりね、見やすいので、どういった感じで植えるかっていうのがね、すごく見やすいので、こういった感じで、ね、もうカットしちゃいます。はい。で、結構スッキリしたので、まあ、実際にね、ちょっと植えてみて、まあね、まあ、こういった感じですね、今。はい。と、あとは、はい。こっち側。
こっち側。で、今どっちがね、まあ、A 面か B 面なのか、ちょっと探りながらなんですけど、まあ、この時にね、さっき使った、このね、入れてきた、外側に出してきた、この針金を、このね、木と木のね、ところの間に、しっかりと挟んでいきます。で、このね、入れた木が、実際にね、この、盆栽のこの平鉢とこの木を支えてくれるところなので、しっかりとね、ここは固定をしてあげてください。はい。まあ今こういった感じでね、ちょっと簡単に、こうね、支えのね、針金を木にくくりつけました。はい。こんな感じですね。で、ここから、ね、土を入れていきます。はい。はい。まあここのね、まあ僕の中でね、実はもう A 面っていうのがちょっとね、もう自分の中で決まってるので、ちょっとね、A 面を見ながら、植え替えをね、しっかり植えてね、いきたいと思っています。僕はね、結構こういった、まあ、植え替え何でもそうなんですけど、ちょっとね、酸素をね、入れてあげるためにも、ちょっとね、土を混ぜてあげます。はい。で、早速入れていきますね。こういった感じで、どんどんと植えていきます。でちょっとね、あらかたちょっと太めの盆栽とかはこうやってね、入れたので、今回もっとね、細かい粒子の、ね、こちらの赤玉棒を入れていきます。これはね、結構ね、同じような値段なんですけど、ちょっと硬質になります。はい。これはちょっとね、お世話になっている、このね、園芸屋さんで購入をしたものです。はい。はい。今ね、こういった感じで結構ね、土しっかりと入れてあげました。はい。こういう感じですね。もうね、すでにね、かっこいいですよね、この。はい。樹木のね、この形状の部分とか、ちょっとね、あえて出しました。はい。めちゃくちゃかっこいいですね。で、こっから、まあね、樹形を整えたりとかするわけなので、まあ今回ちょっとね、本当に気になる。大まか気になるところだけちょっとねカットしていきたいと思います。はい、それではね、完成しました。はい、ということでね、今回ねこの、盆栽のねこの磯山椒を盆栽のねこの平鉢に植え替えをしていきました。皆さんいかがだったでしょうか。まあ、本当にね、普段多肉とか、こう、開墾植物やってらっしゃることのね、知識というか、まあ、鉢底のネットにね、針金をこう、くっつけたりとか、まあ、そういった作業ってなかなかないし、植物と鉢をね、こう、支えるためにこうやって針金を使うこともないし、まあ、なかなか普段ね、見かけないこう、作業であったりとかっていうのがあって、少しね、普段と違って面白かったのかなと思います。はい。まあ、こういった感じで、今回ね、この磯山椒の、ね、植え替えをしていきましたが、またね、ここから水やりをの作業になっていきます。まあ、ちょっとね、今回、今これ撮影がね、夜なんですけど、まあ、明日の朝になったら、ちょっとね、お水をあげてあげようかなと思っております。はい。で、これからね、この磯山椒、本当にね、葉っぱの粒が、こうね、まるですごく可愛くてかっこいいんですよ。もう可愛くてかっこいい、どっちもあるんですよね。あれね、特に、オペルクリカリアパキプスとかね、そういった方持ってる方とかは、このね、丸い葉っぱがすごい好きだと思うんですけど、同じようにこの磯山椒も葉っぱが丸いんですよね。はい。で、これからね、この樹木、この樹形をすごくね、綺麗にかっこよくね、作り上げていきたいですし、またね、どんどんね、またこう、10年後とか、15年後に、僕もしかしてまだ YouTube がやっていたら、この子がどうなってるのかっていうね、その楽しさもあるのでね、ぜひ皆さん、まだチャンネル登録してない方、チャンネル登録の方をお願いいたします。はい。今回もね、この動画また良かったなと思った方は、グッドボタンの方よろしくお願いいたします。はい。それではね、またお会いしましょう。